でもほら分かってないでしょそこそこ。じゃあ見て、ここに1個黒い長いビルあるでしょ。それと灰色のビルあるじゃん。その間の下見て、下そこそこ。あ、ここそっちこっちもっと上見て、はい、そこ下こっちこっちもうちょっと上見て、そこまっすぐ見てね、あるでしょ、丸い建物。分かった？本当に？